独占させていただきます。ジャイアントババ170キロのヒマラに譲りません。ババ2発目、おっと逆によろけたのはヒマラ、逆水平だ、投げ倒します。さあ3度目の正直か、さあ登るか、ババどうだ、ババどうだ、渡るか、渡った、まさに馬場の耳に念仏であります。釈迦に説法いった、そして蹴先に通した蹴先、ジャイアント馬場 DDT。 宇和島にこの130キロの体を投げてみろと受け身の大切さを改めて教えておりました。ジャイアント馬場水平打ち、に至らんばかりの寒さでありますが、この館内はもうご覧のようにレスラーも汗びっしょり、放送席サイドももう汗びっしょりであります。さあ足をフックした、かわずだ、かわず落とし、湧きます。2メートル9センチ、腕でブロック、ラリアット、ババ左腕、ババが右腕を回している、回している、飛び立つドロップキックのテラス16番エッジ、俺の試合を見せるだけ、こう言っています。16番ババさん、20代には20代のプロスカール、ババさん、ババさん、16番ババさん、7番飛ぶか、7番飛ぶか、やったー、ムーンサルトフェス、ジャイアントババにムーン、まさか、まさか、まさか、あーカウントツー、カウントツー、カウントツー、これでいいんでありましょうか。さあ、ハンセット、ガマドン、ベテランの連携、巨漢砲16番、ラリアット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 コースか、これで、この試合の流れ、モメンタム勢いが行ったり来たり、ネックブリカードロップ、ネックブリカードロップ、出た、必殺、第3回極めた、世界陸上、ふらふらながらも立ち上がった、これがプロの意地、プロの意地、日本プロレス、ジャイアント、リングネックブリカードロップ。さあジャイアントババ今年最後の5分にランニングネックブリーカードロップ、師走に師匠が走りました。ジャイアントババ今年最後の5分間にランニングネックブリーカードロップ。ファンがまだババ頑張っていいなと、こういう風に見てくれるよ、頑張ってくれよ、これは還暦祝いの16番挨拶代わりだ。そしてネックブリーカードロップ、本家本元ジャイアント馬場のネックブリーカードロップからカバーカウント3、ジャイアント馬場自らを還暦祝いいたしました。若コーナー300ポンドジャイアントバー